急遽 iPhone カメラ3台目です。今これなんで3台目になるかって言ったら、iPhone が高音を検知すると iPhone 自体使えませんと。はい、皆さんこんにちは。レスキューハウスの時間です。今回は緊急的に動画を撮っています。なぜかというと、5歳の男の子が真夏のバスの車内で閉じ込められて熱中症で亡くなった事件が発生しました。これについて今回は緊急的に動画を撮らせていただきました。それではやっていこうと思います。2021年7月29日福岡でまだ幼い5歳の男の子が亡くなってしまうという痛ましく悲しい事故が起きた。その死亡原因は真夏のバス車内に置き去りにされた熱中症。50度を超える車内の中で約9時間にわたり放置された5歳の男の子。保育園園長はバスから園児全員を降ろしたが、確認せずドアに鍵をかけたこと、出欠確認のカードを回収していなかったことなど、園側に問題があったことが判明。なぜこんなことが起きたのか。警察は職員の就業規則に関する資料などを押収、安全管理が不十分だったとみて業務上過失致死の疑いで調べを進めている。まあ、この起きた5歳のバス取り残され死亡事故とも言うんですかね、っていう話なんですけど、まあ、原因が熱中症だったということなんですけど、かなりの長い時間バスに取り残されているようなんですよね。約9時間ぐらい取り残されたっていうのはニュースに載ってるけど、そうですね。これ9時間取り残されるって真夏、真夏これちょっと想像絶するなとかも思ってたりするんですけど、そんな経験がもう全くないんで、ほとんどの人がないよと、ほとんどの人がないけど、今回この動画を緊急的に撮り終わった後、真夏の車内に実際俺が閉じ込められてみようというのをやりたい。で、なんでこれをやるかって言ったら、自分閉じ込められたことがない人がほとんどね。はい。だから大人が閉じ込められたらどうなるのかっていうのを皆さんに伝えたい、真夏に。で、それがどんだけ危険なことなのかっていうのを実際動画で見てもらいたいと思ってる。それは今、コナンってやってみるから、言うたら今8月1日よね。8月1日の真夏、で、今トーマくんが亡くなったであろう推定時間っていうのが、まあ、お昼時で亡くなったんじゃないかって言われてるから、やる時間帯っていうのが大体10時から11時までやると思ってる。いやでもこれ体調自身も危ない、結構暑いですよ今日ね。だ結構危ないから、あの熱中症対策を準備してから、もし熱中症になった時はそれでカバーできるように一応対策はするけど、今回伝えたいのはそういうところじゃないんだ、で、真夏の車内温度って何度まで上がるか知ってる？まあ、大体気温が、外気温な、28から32度ぐらいがまあ暑いのかなってイメージなんですけど、でニュースに載ってるのは36度気温、記録とかでめっちゃ騒がれてるやんか、かなり、まあ、大体30度前後と覚えとこうよ、けど車内っていうのは大体30分で45度、真夏っていうのは。この事件だけじゃなくて、お子さんとかを真夏ちょっと待っとってって言って出かける親、ほんまに多いわ。これだけはもう断言できる、多すぎる。エアコンつけてるからとかドリンク渡してるから大丈夫と思ってる親御さんって多い。全然大丈夫じゃないし、その行動がすごい危険な行動、やでっていうのを再確認してほしい。で、今回のこの事件何が原因か分かる？なんで、トーマくんが車内で閉じ込められたの？確かに今すごい大炎上してるのが、考えられへんと、あの保護者の方からすると、なんで車内の確認を怠ったんっていう、結局車内の確認をしてないっていうところやねんけど、それが大炎上してるわけよ、けどそれが原因じゃないねん、消防士でも一番訓練するところ、ヒューマンエラーって言葉を覚えてほしい、ね、簡単に言ったら人為的ミス。なんで消防士っていうのは一人で活動せえへんと思う？一人だときついから。まあまあきついっていう、体力面がきついっていう負担とかもあると思うけど、ヒューマンエラーを起こさないためっていうのも大きな役割のうちの一つやねん。人間っていうのは必ずヒューマンエラーが出んねん、で、そのヒューマンエラーの種類を言うと、例えば知識不足、経験不足、単純作業の確認不足、言うたら今回もそのヒューマンエラーのうちの一つやねん。いつもやったら後ろまで行って確認してるけど、今回は車内のルームミラーで見ておらんよねと思って出たかもしれへんし、人間っていうのは必ずと言っていいほどヒューマンエラーが出んねん。けどそのヒューマンエラーをなくすにはヒューマン、人がやらないとあかん。じゃあどうやるのか、
ここで消防士が絶対にやってるダブルチェックっていうのが入んねん。消防士もダブルチェックっていうのをもうひたすら習うわけよ、はい、一人で活動するわけじゃない、隊として活動する、本部全体として活動する、その中でこれできたかっていう確認故障、試作故障とかめっちゃやんねんけど、でなんでめちゃくちゃ怒られながらやるかって言ったら、そのヒューマンエラーをなくすためやん、うん、でヒューマンエラーっていうのは人の命を奪う危険な原因になるっていうのを覚えてほしい、うん、この見てる視聴者さんの方にも一緒、お母さんだけ子供たちの管理をしたらいいわじゃなくて、お父さんがダブルチェックしなあかんわけよ。それをもうできてない親御さんたちも多いなっていうのは感じてる。お母さんだけに任せたりとかで、母親も例えばお父さんがこれできたかって確認したら、お母さんがもううるさいやったわとかいう方もおるわけよ。今日それってダブルチェックしてるいい関係やのに、それをなくしてしまってるとか、じゃあ僕たちこのニュースを通して、トーマくんの命、犠牲になった命から僕ら自身が何をどう学ぶのかっていうと、やっぱりその原因っていうのを、同じ鉄を踏まないためにもどれだけ危険なことなのかっていうのを知ってほしい。で、熱中症になる前には脱水症状が起こって意識がなくなったりする。それも多分やけど、この後する俺の体を通してやる実験でも同じことが起こると思う。起こるまでとりあえずやってみようと思う。なるほど。けど一つだけ先に伝えたいとしたら、トーマくんはもっと苦しかったよっていうところ、なんでかってなったら俺呼吸整ってるから、うん、自分の判断もしっかりしてるから。トーマくんってまだ5歳、うん、5歳って車内閉じ込められてみ、怖いで、暑いで、苦しい、うん、助けをどんだけ叫んでも誰も来てくれへん。で車内の温度はどんどん上がってくる、はい、体力も消耗する、脱水症状の初期症状も手足のしびれとかも絶対出てきてる。本当に苦しかったと思う。その苦しみをただニュース見てかわいそうで終わらしてあかんねん、日本は。わかる、はい、それを動画を通して知ってほしいかもと思います。おそらくトーマくんがバスの中に閉じ込められてるとわかった時っていうのは、いっぱい助けを呼んでたと思う。これからの情報社会において、生きるも死ぬも簡単に選べる時代になりました。先輩消防士の話。よし、ポンプとアンビュランス、初めての災害現場。